じゃあ終わります。お疲れ様でした。ありがとうございました。では。って感じなんですかね。はい。そろそろ時間がやばいので終わろうかな。お茶ありがとうございます。やったー。最高。嬉しいです。私は語彙がなくなっちゃったけど、被験体、リスナーの皆さんとかに、いつも支えられて、私は幸せ者ですよ。勝ち取りたいものもない無力なばかりははいどうもバーチャル YouTuber キズナアイです。ついに復活